本日は2023年7月31日です。はい、ここは広島市は田南区西原ですね。ちょうど今ここは、安川廃川式の、緑地帯です。ここにはかつですね、泉祇園店ですね、後の夢タウン祇園があったんですが、老朽化に伴いですね、建て替えをして夢テラスですね、夢テラスになってます。フルオープンは11月の予定です。気づかないうちに何か民家も建て替えられてます。このマンションはかつてはですね、泉祇園店リビング館で屋上に遊園地がありましたが、まあマンションにもう変わってますね。あの安川といってももう廃川でしたからね、もうドブ川だったんですけど、今ね暗渠になってこう公園に緑地帯になってとても綺麗になってます。まあ夢タウンもね、夢テラスに変わって、あの夢タウンの歌もね、なんか夢テラスの歌になってましたね。ちょっとダウンロードとかしてないんで現場でミスで聞いただけなんであれですけど、そしてまあこの結構ね悪臭を放ってたんですけどね、川も緑地化されてね、住みやすいいいところになりました。ということでですね、ちょっとまあ新しいシリーズでも始めてみようかと思って、ちょっとね撮影をしてみています。まああの表もね多分駐車場の工事だと思うんですけど、工事をしてましたんで、またあれがある程度出来上がってきたら、また撮影してみたいなと思います。はい、ということでですね、また夢テラスを撮りに行きたいと思います。ご視聴ありがとうございました。夢テラス。